146センチしかなくてこんな感じ、すっごい小柄な母で、でもなんかこう一言で表すと太陽みたいな明るい感じの人で、私の名前は亀岡涼子です。女優をやっています。母と一緒に禁煙を始めて5年になります。一人でそれまで禁煙にトライしてたんで、こう自分がいいやと思ったらまたいつでも吸えるじゃないですか。今ここにあって今これを吸って誰も怒らないので、一緒にやめないっていう話を持ちかけた時に母がいいよって言ってくれたんですよ。ずっと嫌だって言ってたんですけど、母ももうすっごい長い間吸ってたので、もう何十年と。正直な話、意外に私のが結構苦しくて、一番はやっぱ意思なんだろうなって、本人の意思次第というか、その一緒にチャレンジすることでやっぱりその精神的な部分ではその助けられたかなっていうのはありますね。